さんこんにちは、大堀123でございます。アコギの進みを始めてまいりたいと思いますが、今回のテーマということなんですが、ここ何回かの動画でですね、よく取り上げているですね、ギブソンの196GA45、 私が先日お茶の水の方で手に入れてきたですね、アコースティックギターですね。まあこのギターのおまけ編その3ということでですね、お届けしたいなというふうに思うんですが、前回にもギブソングッズ紹介したわけですけど、まだまだですね、ちょっと付属しておったんですよ。ギブソンの粋なところというか、遊び心と言ってもいいような、そういったところもですね、こう垣間見れるようなですねグッズっていうのがですね、ついてきているんでございまして、紹介したいなと思うんでございますが、168-45くんはちょっとこちらの方に置いておきまして、確かにこうギブソンらしいなというものがですね、ハードケースの中にはですね入っていたわけでありますが、こういう感じでついていたわけでですね、まずはですね、当然付属するものとしては、日本語版のオーナーズマニュアルですね、ここにはですね、ギブソンのアコギを手にした時の取り扱い方みたいなものがいろいろ書いてあります。これを読むだけでもですね、勉強になるとこれもあるんじゃないかなと思います。ギブソンの歴史とかそういったのも書いてあったりするようなものであります。これですね、ギブソンゴールドワーリンティーと書いてありますが、日本語版のオーナーズマニュアルありましたけど、まあそれの大元といいますかね、横文字で書いてあるオーナーズマニュアルと言ってもいいんでしょうね。これギブソンアコースティックと書いてありますが、ステッカーですね。これは話はちょっとそれるんですけど、同じアメリカの企業であるアップルありますけれど、 iPhone とか iPod とか iPad とかね、 Mac とか手に入れたりすると、まあステッカーをつけてくれたりとかしてですね、さりげないプレゼントみたいなものをですねつけてくれるってことはあるわけなんですが、ギブソンもですね、まあこういったこのステッカーっていうのをですねつけてくれるということもあって、なかなかねいいですよね。でもどこに貼ろうかな、かなり迷うわけなんですけど、ギブソンのファミリーようこそなどと書いてある、なるほどって感じなんですけど、キーホルダーかな、これ革なのかな、なかなか洒落てますね。ギブソンとこういう風に刻印も入ってるわけで、これもなかなかいいですね。ちょっとした小冊子もついてくるんです。しかもティアドロップのピック付きです。でここをいろいろ開いてみると、ギブソンがねギター以外にどういうものを作ってるのかみたいなことなんだろうと思うんだけど、ピックアップから弦からまあいろいろと作っているよっていう、ギターだけじゃないよっていうところをですね見てほしいという意味なんだと思いますね。極めつけでございますが、これギブソンの純正の弦でございますね。ライトゲージが入ってます。マスタービルトプレミアム8020ブロンズということで、ギブソンのアコギにデフォルトで付いているものはこの弦であるわけなんです。ギブソンらしい音を出してくれる弦ではある。機会があればちょっとレビューしたいなと思います。こういったところもねなかなか粋ですよね。こういう風な感じで小物をですねつけてくれるメーカーっていうのは、ね、そんなに多くはないと思います。僕も何度かギブソンのアコギ手に入れたりしていますけど、同じようなものなんですけど必ず付属しておりました。マニュアルっていうのももちろんなんですけれども、こういう弦とかピックなんていうのはね、ギターを弾く上においてはですね大事なものでありますから、そういった意味ではですね非常に便利なものもあるし、ステッカーっていうのをつけてくれたりなんかしてね、さあどこに貼ろうかっていうところも楽しみも増えるし、キーホルダーですね、まあ日常であったりというところでもね十分にこう発揮できるというところもあれば、非常にですねギブソンっていうのは粋だなと思うし、そしてまた面白いんだと思うわけなんですね。本体を買うということにとどまらない何かがあるんですよね。いいなと思える部分であるんじゃないかなというふうに思いますけれども、皆さん楽しんでいただけましたでしょうか。ということでまた次回の動画でお会いしましょう。大堀123でした。それではさよ。いやこれ本当ですね。